大島正康9月20日から2012年6月15日は日本のピアニスト、音楽教育者、東方学園大学音楽学部名誉教授、台湾台北市において動物学者の父、大島正光と東京音楽学校卒の母、今子の逸尾として生まれる。1940年東京音楽学校予科を経て本科器学科卒業。 1942年同校研究科修了。田中菊氏、レオシロタ、井口元成に指示。1947年フェリス女学院に、フェリス女学院に戻される専門学校音楽科創設とともにピアノ講師となる。生徒はたったの7名であったが、当時の講師陣は1941年に着任していた三宅陽一郎のほか、新たに、 大島、作曲家の段育馬、音楽評論家の寺西春を、声楽家の藤井の明が名を連ねていた。1951年フェリス女学院短期、大学音楽科設置と共に専人女教授に就任。1955年に専人教授就任。1953年に、東方学園高等学校音楽科兼任講師となる。1956年に、 東方学園短期大学が創設される。1961年、東方学園大学音楽学部発足とともに、同校のピアノ科専人教授に就任。1961年、フルブライト研究員として、ワシントン大学、ジュリアード音楽院へ研修のため渡米。帰国後、東方学園大学音楽学部ピアノ科主任教授、及び大学音楽学部長を務める。 演奏面では、独奏とともに、室内楽や歌曲の伴奏で高く評価されている。1947年から1953年、頃まで全国各地の木下保つ独唱会において、ピアニストを務めた。音楽教育の面での貢献が著しく、幾多の名ピアニストを育てたことで知られる。門下生には、奈良初ネミ、田代純子、山田敏弘、 ここ新一、井出よしえ、有森直樹、日置す子、こ、井合忍、高橋成田、山本隆、諏訪まりか、浅香優子、野村博子、三冠成、山根陽一、早川恵美、深川美奈、岡田美和、黒木由香、生川育美、佐々木明子、土橋美智子、清水美佐子、渡辺町子、小口清子、草,こ草間美弥子、菊池しつこ、小島和子、吉野由美。 外川洋子、村西則美、安藤智義、白石隆夫、増山歌子、平岩翔子、河瀬淳、酒井若狭、佐々木洋子、香川正人、甘利村、佐藤次郎、中川義彦、小池久美子、押川田正人、樋口ちご徳重弘子、吉田春子、飛永長穂子、こ、星えりきしげ下行彦、津島啓一、坂本雅美、西原直子、 庭の幸子、松永美恵子、小石奏恵、草野精神、石田桃子、白井和子、深澤正美、渡辺広子、土屋律子、二十歳春、岡部由美子、小川吉子、砂川大子、星本吉恵、赤塚信子、内川和子、谷谷福原香織などがいる。ジェラルドムーは、歌手と伴奏者等の翻訳や、バーナム、トンプソンのピアノ教則本の翻訳、 監修も務めている。日本音楽コンクールの審査委員長を長く務め、また日本ピアノ教育連盟の設立に貢献している。2012年6月15日聖居。92歳ボーツ。聖居東方学園大学音楽,楽学部名誉教授。木下多元の芸術神事、清志、段育間歌曲集 CD 日本伝統文化、新興財団ライナーのーツにおいては、 東京生まれとなっているが、父、大島正光が1924年まで台湾に赴任しているため、台湾生まれとなっている資料を採用した。ありがとうございます。